はいどうも、花宮ネクです。今日もババイズユーをやっていくぞ。前回、ステージ3をレベルテキストに変化させたところだったな。これを使って、今回は、どんどん隠しステージを攻略していくぞ。で、この岩ステージだけど、前回チラ見したけど、見ただけで簡単に解けないか、これってなったな。まず失敗例として、ケケ、イズ、スカルで変化させるじゃん。そうすると、左上を見ればわかる通り、ドクロは常に下向きに移動し続ける上、接触した物体と入れ替わるから。なんか色々あって、右下のフラッグ、イズ、ウィンが修復不可能になる。これをどうにかしようってステージなんだけどさ。そんなもん、こっちのドクロと入れ替わり続ければいいだけなんだよな。あまりプレイヤーを舐めるなよ、制作者。というわけでクリア。こんな風に隠しステージは割と簡単っぽいですね。それじゃあ次だ。前回レベルイズプッシュでステージ自体を押せるようにしたりしたけど、それを使って左側の孤島ステージに攻め込むぞ。エクストラステージ1優先レーン。ふむふむ、まず目を引くのはコンベアと化してるドクロの道と、今にも走り出しそうな箱だな。箱が走り出したらフラッグ、イズ、ウィンが崩壊してクリア不可能になってしまう。その他のことは、めんどくせえ。とにかくやってみようぜ。なるほどね。私が旗に触るより早くフラッグ、イズ、ウィンを壊しやがったね。あいつより早く旗に到達しなければならないか。ふむ。こうすれば、ベルト、イズ、シフトで私も動くコンベアに乗れるな。これならどうなる？同着だとダメか。畜生。CPU と同着だと負け扱いになる色々なゲームを思い出したぞ。じゃあ、さらにスピードを増さなければならないわけだが、ここにわざわざスカル、イズ、シフトがあるってことは、有効活用させてもらおう。やっとできた。これで、ベルト、イズ、シフト&シフト完成。動く歩道だ。これなら、1ターンにまず運んでくれるので、上のドクロ歩道より早いぞ。あら、エクストラ1をクリアしたら、なんか道ができたな。これはただの積み防止っぽいかな。で、次は、ババ、イズ、レベルで、ババ2つの隠しステージに臨めるが、この2つは簡単すぎたので、カットだカット。見栄えもそんなに良くなかったし。さて、マップ画面の U であるドクロくんは、目の前にババがあると死んでしまうというルールがある。鍵を持ち出すためには、絶対にババを目撃しなければならないということで困ってたんだが。ババ、イズ、レベルで、ババを隠しステージに変えてしまえば、ババを目撃することなく鍵を持ち出せる。そういうことだな。これで、ステージ4共同努力に挑戦できるぞ。今までの隠しステージどもとは一味違う難しさであろう本編ステージ。気を引き締めよう。まず、私であるババが2体いて、テキスト、イズ、プルでテキストを引っ張れる？ほいでもって、溶岩とドクロは触ったら死ぬと。ふむ。障害はそんなところか。攻略に関わる要素は、これだな。作りかけのスカル、イズ、シンク。これが作れれば、左のドクロを排除して、旗に触ってクリアよ。で、スカル、イズ、シンクを作るためには、はい、そういうことね。とりあえずやれるだけやってみよう。このテキスト、イズ、プルを溶岩の先のケケに渡したいんだが。まあ、普通に押した方がいいな。ちょっと時間を戻そう。死ぬまで押し切って溶岩に突っ込むしかないのかな。まあとりあえずこれで進めよ。ここでケケにボディチェンジ。あとは中央左のケケでスカル、イズ、プルをどうにか作りましょ。よし、成立したな。じゃあ改めてババにボディチェンジだ。これでドクロが引っ張ってどかせるようになって、スカル、イズ、シンクも作れるようになって、あれ、このドクロと追消滅させるもの何もないな。やばいぞ。通路も曲がりくねってるから何かを持ってくるわけじゃなさそうだな。
じゃあ、U で突っ込むしかないわけで、やはり最初に消費してしまった馬場か。やはり、ここで、馬場を溶岩に突っ込ませて死なせてしまったのが敗因。ここで馬場を生還させるためには、ああ、めちゃくちゃ簡単なことだった。この半端な状態で、U にすればいい話じゃん。よし、これで馬場は生き残った。あとは、さっきと似た感じで進めるぞ。馬場が2体いる状態でここまで来れた。俺は、馬場を1体生贄に捧げ、ドクロを破壊するぜ。あとは、に交代して、そのままクリア。そんなに難しくなかったな。ステージ3が異常に難しかったという説もあるが。お次は、ステージ5、リビングランドに挑戦。ははーん、このステージも一発ネタステージだな。めちゃくちゃ簡単なんですけど、とりあえずクリアはしておくぞ。あとステージ自体を動かす編集は面倒なので今回はやりません。さて、レベル、何がいいかな。現状通行不可能なステージマスだから、ここを通れるようにしたいわけで。人によっては酔いそうな攻略風景だな。よし、レベル、目の成立だ。目は、マップ画面で何のルールも適用されていないが、だからこそ、ただの背景になれる。通れない場所が通れるようになったぞ。てなわけで、グラステキストが使えるようになり、草を生やせるようになったわけだが、岩を草に変化させてからレベルに変化させるとどうなんのかな。どうじゃ。ダメか。同じ隠しステージになった。何の名詞からレベルに変化したかじゃなくて、どこにあったものがレベルに変化したかで変わるんだな。まあグラステキストのおかげで、このマップ画面をクリアできるようになったし、さっさとクリアしちゃうぞ。馬場、グラス、成立だ。新たなステージ。オーブ、ドナ、ウルトラマン。見ただけですぐわかるぞ。テキストをいじる余地がない。そして、柱の上で、ボーナス属性であるオーブが光り輝いているが、一旦放置してクリアしようね。続きがありそうでない。なんか思わせぶりだな。じゃあ、オーブを取ってみるか。取得したけど、右下に実績が出てきた。オーブ、ボーナス、だってさ。取得率 5.4% の実績。ちょっと嬉しい。右上に新たな欄が増えてるな。これだよ、これ。このオーブ、かなりレアな隠しアイテムで、集めたら、さらなる隠しステージに臨める。って物なのか？他にオーブがありそうな場所に見当はつかないが、あと一つだけ見逃してるステージがあるのでな。それだけパパッとやっちゃおう。ここに意味深に置いてあるこれが鍵になる。いろいろな隠しステージをやったが、フラッグ、レベルがまだ残ってるよな。というわけで、さっき解いた手順でフラッグテキストを持ち出しての、フラッグ隠しステージ解放。これで、オーブがまたもらえたりするのかな。エクストラステージ5、無限回廊。馬場と岩が私か。これはあれだな。左に行き過ぎると、上の岩が取り返しのつかないことになるって感じのステージだな。直接旗に向かうと、同じ動きをした岩がフラッグ、ウィンを壊してしまうので、どうにか岩を動かさずに、旗のところに行きたいわけだが。あれ、これめっちゃ簡単じゃない？馬場で馬場を増やしてから、馬場、シフトを成立させて、馬場2体で重なる。いつものやつね。最近、この解き方多いよねって感じだ。最近ワンパターンなんじゃないの？チーププレイでマイナス99点になっちゃうよ。というわけで、岩の挙動に気をつけつつ、旗に触ってクリア。さてはてどうなる？メタっていう謎の場所が解放されたが、ここは
といったところで今回はこの辺で、お疲れっした。あと1週間ぐらいで終わるかと思ってたけど、まだまだ続きそうだな。後お通夜とか告別式とか法事とかワクチン接種とか、いろいろあるんで、投稿ちょっと遅れるかも。